どうもどうも、オフチャンネルだー。今回なんですけども、ミニオト当選結果でございます。はい、今回なんですけど、ミニオト1146回の当選結果でございます。そう、そろそろ僕荒れるんじゃないかなと思っているんですが、まあ大本命としては次回だね。次回1147回、これはもうとてつもないことが起きる可能性もあるし、まあもしかその次ぐらいかなとは思っております。そう、とにかくだから今日の結果ね、楽しみで仕方がない。早速ですね、当選結果見ていきたいと思います。即戦金、はい、行きましょう。もう逃げてもね、仕方がない、もう買っちゃってるもんはもう変わりませんから。はい、では見ていきたいと思います。ミニロト1146回、当選番号はまずこちらでございますね。はい、4、5、11、29、30、そしてボーナス数が24ということで、なるほどと言わんばかりの感じですね。一応型としましては1、1、10、20、30ですね。で、偶数奇数配列は偶数奇数奇数奇数偶数ということで、これ偶数奇数前回ちょっとひっくり返してきたね。前回確か奇数偶数偶数偶数奇数だったんですけど、ガランと最近の句で、ね、奇数偶数割合むずいよ。これ読むのむずいよ。本当にむずいと思います。はい、まあ非常に面白い結果だなと思いつつ、以上番号見てると、まあ、最近の傾向なんですかね、これ30がちょっとまあなんかようやくここに来てね、出だしたなっていう感じはしております。では軽く解説していきたいと思います。まずこちらですね、トップ5から見ていきましょう。一応このトップ5からですね、選べばうまいこと選んだとしたら5429ということです。4等は取れたということなんですね。まあだからいわゆる今回はここじゃないよねっていう感じですね。ここだったら4等だ、もっとすごいのと絶対隠れてるよというところでございますね。では行きましょう。私購入した、まずは AB グループの6口、こちら見ていきたいと思います。私が購入した AB グループ当選結果はこちら。こんなに散ることある？ほんまに、ちょっと待って、散りすぎじゃね、これ結構散りすぎじゃない？なんか、こういじめなのっていうぐらい、こうお前ね、お前ちゃんと逃げたのかと言わんばかりの散り方でございますね。いや、これ残念だな。では行きましょう。次ですね、私が購入した A1B1B2 グループ購入した6口、当選結果はこちら。おい、なんかちょっとなんだ、今日ちょっとなんかダメだな。どうなってるんだ、怖いぞ。先というかもう次最後だからね。最後行きましょう。私が購入した A2B1B2 グループ6口は当選結果こちら。大先輩やん。はい、じゃあ反省会ですね。もうちょっと頭痒くなるよ、これ。痒くなる結果ですね。残念でございます、本当に。いやーもうたまんないなーって感じですね。一応反省会やっておきましょうということで、出現ランキングアンダー5から見ていきますね。こちらでございます。はい、一応このアンダー5ね、こっから、上手に選んでいたとしても11と29、坊主でございます。完全に坊主でございますね。残念、あ、24もあるのかな ?24 もあるのかな、一応まあ24もあるんですけど、まあまあ結局坊主ですからね。もうダメですね。残念ですね。まあだから今回は、前回とかのちょっと並びで言うとなんですけど、まあ前回までだったら、まあ大体どこのランキングから、抜粋していっても、まあ4等ぐらい取れるね。まあ4等、4等、4等、3等だね、みたいな感じの傾向ではなかった。どっかに明らかに偏っているタイプですね、今回の当選結果としては。では行きましょう。トレンド数字見ていきたいと思います。こちらでございます。はい、一応トレンド数字だったとしたら、ボーナス数字付きの4等なんですね、これね。これ一番、じゃあ、前々から言ってますけど、ボーナス付きの4等は、ちょっとなんか、上げてほしい。本当に。金額ちょっとだけでいいか、上げてほしいですね。これ結構なんか、持って、ってなる。あと1個で、まあ、言い方変えたら、2等なんですけど、
なんちょっともう一個ちょうだいみたいな、もう一個ちょうだいみたいな、なんかなりますよね。あの3.5等とかね、的な感じで、まあだから4等5等にして、ボーナス付きで4等で、本数字4つで3等で、4つとボーナス数字で2等で本数字で1等、この座組の方が多分ねいいと思うんですけどね。これ結構ボーナス数字当てるだけでも結構大変だからね。はいはい、では変化法ですね、こちらでございます。はい、一応変化法で上手に選べていたとしたら4、11、29、30、そして24ということで2等なんですよね。だから今回ね、ここ変化法がやっぱ強かった。変化法だよ、やっぱり変化法だよ。昔から来てるね、もうミニロトの YouTube 業界でも古来からある、やぶやぶさんがね、作りし変化法、これだよ、やっぱり。で、困った時は変化法というぐらい僕も結構頼りにしてたんですけど、今回ちょっと、僕も侮りました。正直侮りました。変化法ないかなーとか思って侮っちゃったんですよね。はい。で、一応今回の私のグループ分けですね、こちらでございます。はい、一応これで A と B、そして A1、A2、B1、B2 という形で、書いてあると思うんですが、一応黒丸がボーナスになっております。で、A グループだったら3つ、B グループで2つ、で、A1 が1つ、A2 が2つ、B1 が1個とボーナス数字ですね。で、B2 が1個ということで、もう、完全にまずグループ分け、A と B のグループ分けしてる段階でダメ。そして A1 やら B1 やらとか分けたらもうさらに分けた段階でもうさらにダメ。そして私のチョイスも悪い。はい、もう完全敗北ですね。もう間違いない。完全敗北。恥ずかしい。そう。そして今回、この一応グループ分けを、したのは、自分の解説の動画でも言ったんですけど、この買い方、だけだったらダメだねって、ここのランキングから抜粋だけでやったらダメだから、ここと何かを混ぜた方がいいよっていう話をしたので、それもありましたから、基本トップ5と変化法を混ぜた形で、A と B のグループを分けました。だからこれが結果あだとなったっていうね、残念な結果なんですよね。いや、ほんと残念だわ。自分で言うのもなんだけど残念なんだよ。これ結構悔しいよね。そう、まあ、最近正直しまっと、ゆっくり選ぶ時間が本当にないので、割とこう、ふさささっと行くんですけど、まあ、正直ですよ。がっつり選んだとて、4等だったら僕本当意味ないなと思ってるので、だからそれで言うと、まあ、割とスッと選んだ時の方がパッと取れたりすることもあるかなとは思いながら、やってるのが事実。これが事実です。はい。だからこういった時も必要だし、がっつり考える時も必要っていうね。だから次回はもうね、最近ちょっとパッパッパッときて、ちょっとがっつりいきますわ。がっつりいきます。そう、がっつりって4等だとダサいけどね。はい。はい、では行きましょう。奇数偶数割合ですね、どんな感じだったのかこちらでございます。まず上から154回トレンド、そして今回の当選番号ということで、これね、今回どこも共通点本当にないんですよ。まあ、強いて言ったら4列目。強いて言ったらですよ、トレンドが同一ではありますが、まあ、奇数だよねって見えないこともないかなというところではあるんですが、まあ、最近本当にだからこの奇数偶数配列に関しては非常にややこしいですね。なんじゃかんじゃややこしい時はずっと続いていたんですけど、最近特にちょっとひどい。ひどいわ。共通項少ないっていうのは非常に難しいですよね。はい。まあ、この辺はちょっとね、もう慣れないよね。だから奇数偶数割合、僕、まあ、あんまり指標としては、事実僕としては使ってないんですけど、まあ、一応参考までにという形で、いつもデータ解説させていただいております。まあ、でもちょっとね、この辺もね、ちゃんと巧みに使いこなせれば、なんか見えてくるものがあるんだろうなと思っております。はい。では、今回ですね、当選結果なんですけども、まず1等は20口ですね、当選金額が877万3900円ということで、おめでとうございます。おめでとうございます。当選された方おめでとうございます。そして2等ですね、72口17万5000円ありましたと、3等が2571口で8400円、4等が、62879口で、900円でございます。900円かーって思うんですけどね、これ1個でも取れてたら結構でかいからね。はい、っていうね、以上、まあ今回こういった結果でございます。はい、じゃあちょっとねー、ちょっとごめんなさい、最後得点というか、ちょっとその最後の、負け惜しみっていいですか、負け惜しみ的に言うと、ちょっと、次回ほんと一回、こう、クッとやりますわ。じゃなくて、ちょっとこう、ちょっと辛いなっていう。なんか当選して、今のところ2回、当選から2回ポンポンって外してるんで、いやいやいや、と。なことはないだろうと。俺は取るぞ、という気持ちでいっぱいでございますね。
まあ言ってもね、あの負け惜しみになっちゃうんですけど、まあそんだけね、ミニロボまあ難しいなとは思っております。ただ舐めてはおりません。ただでもやっぱり楽しんでやっていきたいなっていうのは一つね、大きい目標として掲げてるものがあるので、これはまあ守っていきたいなというところでございます。今回はですね、結果こんな感じでございましたが、私の動画いいなと思います。ぜひグッドボタン、そしてチャンネル登録もお願いいたします。はい、じゃあほんと次回気合い入れて当選取りに行きますからね。はい、もう楽しみにしていてください。では次回の動画、荒れるかもしれないんで、皆さん次回ね、気をつけた方がいいですよ。はい、ということで、また来週の動画でお会いいたしましょう。ご視聴いただきましてありがとうございました。